皆様ごきげんよう。今回は和歌山県にある万葉の里にて初デイキャンプをお届けさせていただきます。先日テントとタープを張る練習をしたお二人、スムーズにワンポールテントの設営ができているようですね。先日設営したタープではなく、今回はデイキャンプにお誘いしたある方々のためにスノーピーク焚き火タープオクタを設営します。寒空の下、2人協力してこの日に集まるみんなの笑顔が見たいと着々と準備を進めていきます。安幸先生、あんちゃん、早朝からありがとうございます。スノーピーク焚き火タープの内側にコットン製のインナールーフをつけることで、タープの中で焚き火ができて雨風をしのぐことができます。上手くなったね。上手くなったよ。実はこの日、あんちゃんのご両親をご招待していたのです。肉だけでな。なんかバーベキューだけでやな。ご飯食べる。トンテキと唐揚げと。
出来上がりました。お誕生日おめでとう。あお誕生日もう2月でだいぶ過ぎたけど過ぎたけど、お誕生日会しようかって言って今日そう読んだんよ。いくつや知らんもんな。まだね、若い若い。まだ可愛いからね。暑いで、暑いで気ぃつけや。あとじゃみんなできたけやで。あげたて。美味しい？そうなの味は。味美味しいかと。これ北海道の帯広のね、ポンタスサンタさんのあれ。昼間もいいね。よく見えるもんな。ね。よく。おじいちゃん野菜食べるん？食べる？前は食べやんかったのにな。野菜って肉のついてるもんだけやと思ってあれ返すんやと思って。嘘ばっかり。食べやんとそのまま返すもんやと思って。それは嘘やろ。もう若い時はな。近くの食べるけど。それしかないんじゃん。え？最近はそれしかないんじゃん。お庭の野菜しかないんじゃん。そう。ね。すごいな。でも89にもなってまだ畑できるってな。しんどいで。え？しんどいよ。そうなん？なあ、しんどいわな。これ吐くな。これあんたのお水入れてあげようか、ジンジャーエール。飲む？まだ。おじいちゃんは昔ジンジャーエールってね、洒落た名前や。で、てっきりお酒入ってると思うんだけど。ほんで飛行機乗ったらこれ出してくれるんやな。あれよう飲むなと思って、私おじいちゃんいらんって言って飲まなんだよ。もったいな。お酒入ってると思うな。入れちゃったこれ。ポークチャップ。これね、北海道帯広にあるね、トンタっていう有名な豚丼屋さんのタレ。これ本当はご飯の上にかけたら美味しい。
ルリングできゃんもの。脂肪を忘れたのでこれを使います。もちろんこのジュースきれいに拭きましたよ。重たさもちょうどあってなかなかいいですね。キャンプというのはね、何でもその辺にあるものを代用しないとね。キャンプの世界はさ、3秒ルールとかよりかもっとあれよ、ゆるいよ。シナモンをいっぱい入れすぎると黒くになってしまうので軽く。はい。あんちゃんもかけみたいな。って本当に多分過酷だと思う。風にも雨にもね、そのまま天候に左右されるし、焚き火は嬉しいけど好きだけど煙たいし。家と違うのは本当に忘れ物したらもう終わってるわな。ペンが欲しいんだけどもういいよ。だってここ車から遠いしね。チーズも食べたいと思っても食べられないんだもん。チーズとチーズなしが出来上がる。でもチーズ入りとチーズなしどうしたら分かるんだろうね。もう達人ですもんね。もちろん。ね、そのドヤ顔がお見せできないのが残念です。そうです。天の声ですから。はい、天の声ミキティです。
天の声ミキティです。はい、豆乳これは美味しそう。こんな感じです。できました。キャンプでアップルパイチーズイン。おいしい。自分で作っときながら美味しい。めっちゃ美味しいよ。食べよう。どう？美味しい。いける？これキャンプの定番。めんどくさいからやめよう。今日さあれ唐揚げもしたしトンテキもしたしんでね、おじいさんたちのお誕生日会もできたし、はい、アップルパイも食べてほしかったけどね、もうお年寄りは早く寝なきゃいけないですね。で、まあこんな感じで今日のデイキャンプはこれにて終了ですね。はい。まあこんな私たちのデイキャンプの動画が良かったなと思ってくださる方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。はい、アップルパイを食べながらハッピースマイルでした。令和3年2月に89歳になったおじいちゃんとまみさんのお誕生日会。安幸先生、あんちゃん、素敵な親孝行ですね。こうして天の声ミキティもキャンプを通じてお外でのお食事を楽しむことができてハッピーハッピー。皆様最後までご視聴ありがとうございました。ハッピースマイル。